今日はね、群馬県の神流川ですね。南関漁協です。6月3日の解禁がね、台風2号でほとんど飛んじゃいましたんで、1週間ということでだいぶ水も引いたし、まだ赤は少ないですけどね、ちょっと試したいと思います。まだね、水がだいぶ多いですかね。多いですね。赤もだいぶ飛んじゃってますけど、いくらか出てくれたらいいなというところですかね。じゃあ真下くしてやってみます。よいしょ。まずは私の大好きなね、最初はチラシからいってみます。これはガマカツさんの缶付きチラシの 7.5、3本ですね。よいしょ。逆さは2号かな、これね。2号ですね。よいしょ。つきました。よいしょ。じゃあやってみたいと思います。はい、始めたいと思います。まずヘチですね。少しヘチからやっていきたいと思います。石場小砂利ですね、みんなね、なんかね。ちょっともうちょっとしたかな。よいしょ。そうですね。頑張れ。よいしょ。赤がないっすね。赤がない。残り赤を狙うしかないっすね。この石の頭。残り赤をね、狙っていきたいと思います。あ、来ましたね。よいしょ。はい、ちっちゃいですけどね、いい鮎です。残り赤を狙ってね、大石の白をやってみます。ちっちゃいやつ入れたな。まあちっちゃいな。しょうがないね、ちっちゃくてね。よいしょ。まあ音見はできますけど、わざわざ使うこともないですね。よいしょ。
12センチ ?14 かな。よいしょ。もう一回頑張ればいいな。よいしょ。もう一回頑張ってね。よいしょ。8メーター50なんでね、あんまり届かないですからね。よいしょ。じゃあ行きますか。よっ。よいしょ。よしよし。雨もだいぶ小雨になりましたね。もう大丈夫かな。よっしゃ。来た来た。来ましたね。来ましたよ。よっ。あ、かかりが悪いですね。腹かな。よいしょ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 。いや、いいあれですね。次行きましょう。今度は下の方行ってみるかな。まあ石がね、だいぶ赤が飛んじゃってるんで、ちょっと見ながらですね、石を。大きな石の周りは赤が残ってそうですね。大丈夫だと思います。でもまだ流進じゃないかな。ケチかな。ちょっともっと向こうやっちゃいましょう。向こうの赤に持ってきます。はい、この辺ですね。でちょっと泳がしてみます。あ、来た。よし。まあまあいいペースでかかってますね。今年の南関は南関も濃いですね。いいですね。相変わらず。よいしょ。よいしょよいしょ。ちょっとチラシだとこれは効率が悪いんで怒りに変えた方が良さそうですね。はい、今度はねチラシからもう4本怒り 6.5 の4本怒りに変えました。効率を上げます。
なんだこれ、引っかかっちゃいましたね。よいしょ。よっ、よっ、さあ頑張れ。よっ、よいしょ。今日ね使ってる竿も私の大好きなナイヤードですね。島野さん、もう10万円もしないでね、数万円で、あ、当たった、もう乗んない。本当にまあ私にはちょうどいい軽さで、8.5 メーターぐらいにするとね、十分、1日釣れるんじゃないですかね。かかりは悪いですね。おらしい。よいしょ。もう年金生活者にはね、そんな高級なものは使えませんので、十分楽しめます。今回使ってるね、この水中糸もね、なんだ、アーマードか。来た。来るけどもね、アーマードですね。もう、ああいう専用のラインじゃないですけど、安いわ、丈夫だわ。もう、100メーター1600円ぐらいですかね。もう、釣り具メーカーさんには悪いですけど、高いラインなかなかもう使えないですね。もう、売り出しのものしか使わないですね。コツコツ当たりますが、乗らないですね、なかなか。無理で。あゆも跳ねてますね、やっぱり。これはね、ちょっとチビも多いですけど。まあ、遊ばせてもらえれば。もう17、8センチあればね、この時期ならね、同じですもんね。頑張れ。今日は雨だから人が一人もいませんね。起きた。よいしょ。出てこい、出てこい。はい。まあこんな感じですね。頑張ります。気持ちいい。最高最高。もう少しね、水がね、少し引いて落ちてくれば赤もつきやすくなるし、今年の夏は楽しいですね、これね、なんかもね、おすすめですね。終われる。ちっちゃいね、多いな。
今8時25分。はい、いいよいだ。おとりだね。バッチ、はい、よいしょ。バッチリですね。こういうのはすぐ釣れちゃうな。よいしょ。今度は大きいの狙い。よいしょ。ヘビ。よいしょ。この岩にくっついた赤で。まあ、あいつにもそんな難しくないですよ。このラインをね、魚を感じる程度に引いたり緩めたりしながら、引っ張りすぎないで泳がせてあげる。それだけです。こんなに。あとは鮎が勝手に鮎を釣ってくるんで、なかなか面白い釣りですよ。やめられないですよね。頑張れ、ああいうおとりさん頑張れ。赤が残ってるんだよな。あまり流れの強いとこはまだいないのか、追いが悪いのか。少し気持ちヘチの方がいいんですね。追いがここなんかいいのがいそう。来た、来た。違った。団子になっちゃった。最悪。落っこっちゃったわ。ねえ、下手くそは団子になるんですよ。緩めちゃうと。よいしょ。ちっちゃいな、あそこ。いい場所だよな。もう一回。ここら辺だ。ここにはいるはず。よいしょ。うわー、見切れしちゃいましたね。見切れしちゃったね。針細いかな。ちょっと注意します。よし、はい、いくよ。よいしょ。よいしょ。